はい、もしもし。一週間ほどうち開けるから金魚に餌やっといて。一日二回。え？なぜか嬉しさがこみ上げてきた。靴のサイズが合ってないのよ。いっそ裸足になった方が楽かも。少しだけ玉木を理解できた気がした。分かったから教えてくれよ。玉木は今旅行中。どこに行ったのか私も知らない。ちょっと待てよ。頼むよ。俺納得できないんだよこのままじゃ。注意したことないでしょ。そういう顔してるよあんた。でもすごく退屈。面白くも何ともない。何だと。あんただけじゃないのよ。前の男も前の前の男も。勝手に言葉が溢れてきた。玉木はね、男を愛したことなんか一度もないのよ。一度も。じゃあ聞くけどな、お前は玉木の何なんだよ。私はあんたたちと次元が違うの。
玉木に会いたくてたまらなかった。中で知り合った菅沼さん。どうも菅沼です。お友達？玉木がどうもお世話になりました。はい、後のことはご心配に及びませんので。じゃあ玉木さんこれで。玉木さん、また何かありましたらいつでも。ではまた。どこ行ってたのよ。何？尋問？急に海が見たくなって。どうすんのよこれ。知らない、あんたがもらったんでしょ。じゃあ捨てる。何？どうしたの先から。別に。せっかくお土産買ってきたのに。サザエのつぼ焼き、アワビの干物。私がやる。そう？じゃあお願い。ねえ、彼氏の話してよ。え？いるんでしょ彼氏。いる。どんな人？二つ年上、普通の人、サラリーマン、大学の先輩、文学部の。文学部だったんだ。うん、今年の春まで。それで？哲夫は、その人は今住宅会社に勤めてて、神戸の方で一戸建て売ってる。
毎週水曜日が休みで月に一度か二度こっちに出てくる。それだけ。もういい。やっぱシャワー浴びてくるわ。帰るとき鍵ちゃんと閉めておいてね。何よ。聞きたいことがあるなら遠慮なく聞きなさいよ。聞けば教えてあげるんだから。私ただねえ、私これあげる。だから許して。街を歩く玉木を見かけたのはその日の帰り道のことだった。
誰あんた。ごめん、寝てた？うん、何？玉木今日何してた？別に。ねえ、明日遊びに行ってもいいかな？鍵持ってんでしょ。そうだけど、行ったら玉木いる？どうかな。そう。今ならいるよ。今？今はやめとく。ごめん、また連絡するね。いつもと変わらぬ玉木の声が聞こえた。翌日、バイトを無断欠勤した。京都では、都内に開設された
町内に設置し、新聞を読み、壊れたテレビでニュースを聞いた。事件が報道される気配はなかった。沖島の死体はまだあそこに眠っているのだろうか。